エミリーチャンネル、さあ始まるよ。こんにちは、エミリーことまさみです。さあ今日なんですけれども、私は今南町田グランベリーパーク駅、グランベリーパーク口にいます。ここにね来たのは人生で2度目なんですけれども、この場所でもう気づく方がいたら、それはもうエミリーチャンネル子さんの方ですごいなと思うんですけれども、今日は人生で2回目のケンタッキー食べ放題ができるレストランにやってきました。イエーイ。はい、ここなんですけれども、前回1年前ぐらいに行かせていただいて、そもそも知ってます？ケンタッキーを本当に食べ放題できるバイキングレストランがあるんです、南町田グランベリーパークに。で、前回行かせてもらったんですけれども、それがねすごい大好評で、結構ファンの方からあれまた行ってほしいですとか、ショートも撮ったら100万再生ぐらいって言ったりとかして、結構反響があったので、久しぶりに来てみました。ケンタッキーを食べ放題できるというのは、多分人間であれば誰しもが一度は抱いたことのある夢ランキング第1位だと思いますので、今日は夢が叶う日です。1年ぶりに来たので、なんかちょっと新鮮な気持ちと、あとやっぱちょっと忘れたりとかしてるので、どんな感じだったっけっていうのを思い出すような気持ちもありながら、私らしく自分らしく、君は君らしく生きていく自由があるんだっていう精神を大事に持って、今日も楽しもうと思います。行ってきます。はい、こちらですね、関東でここだけケンタッキーのビュッフェレストラン食べ放題実施中って書いてあるんですけども、まさにこんな感じで、しかもケンタッキーだけじゃなくて、そのケンタッキーが作るオリジナル料理食べ放題的な感じなので、ビスケットもだし、こういうパスタとかサラダとか、そうスープカリーもね前回食べてすごい美味しかったんですよ。で、こんな感じです。料金は3000円で食べ放題80分、いいですね。ありがとうございます。はい、というわけで今回はね待ち時間なしで案内してもらいました。なんでこんな空いてるんだろうと思ったら、普通にシンプルに今時間が平日の、3時っていう意味わかんない時間に自分が来てただけだった。意味わかんないもんね。4時25分まで大人一人食べ放題になったけど、何ご飯なんこれ。夜ご飯にしちゃ早いし、昼ご飯にしちゃ遅いし、おやつにしたらボリューミーだしみたいな感じで、ちょっと意味わかんないですけど、しかも今日私1食目ですよ。1食目でケンタッキー食べ放題3080円、1食目が3時2分、もうやばい、もう私の胃袋とか生活とかがボロボロなことがバレてしまう。とりあえずね、もうここが一番テンション上がるの。それぞれの部位ごとに特徴が書いてあって、いろんな部位が自由に取れますよっていう風になってるっていう、このこれはテンション上がりますよ、ケンタッキーからしたら。しかもね、私キールが一番好きな部位なんですけれども、このキールは本当にめったに入ってないの、結構希少部位らしくて。でもここでね、キールもね食べれるんです。嬉しい、ありがとうございます。もうキールを食べに来てると言っても過言ではないですね。でね、こんな感じでバイキングメニュー充実してます。ミニパンケーキとか、あとこれね、ハニーメープルかけ放題のビスケット、これはもうケンタッキーといえばのやつ。あとケンタッキーといえばのクリスピーとナゲット、ポテトもあります。で、こっからはこういうオリジナルレシピですね。ポテトの蒸し焼きとか、ケンタッキーのチキンを使ったタンドリーチキンとか別メニューだったりとか、あと大学芋もね美味しかったんだよ、前回食べて。結構変わってないものが多くて安心です。 あとこれが超美味しかった、チキンを浸して混ぜて食べてねみたいなやつのスープカリーが、これ前回めっちゃ美味しかったから今回も食べたいです。で、まあ、結構通常のバイキングにありがちなコーンスープとかオニオンスープとか、あとパンとか、あとサラダバーもあるので、しっかりとお野菜も取ってチキンも食べれます。で、デザートも充実してるんです。わーい、はい、お疲れ様です。というわけで、とりあえず私が好きな部位、キールとあとウィングっていう部分が好きなんですけども、キール、ウィング、あとクリスピーナゲットっていう茶色いお皿を取ってきました。もう集中して食べたいので、飲み物はウーロン茶で余計なものを入れずにいきます。美味しそう、頂戴いたします。幸せじゃないこれ、いいの、こんな幸せなことしちゃって。ちょっと盛ろうか、せっかくだから洗濯機盛ろう。家さんもね、もう取れたところで、では頂戴いたします。ちょっとキールから食べる。キールマジ美味しいんだよな。でもキールは、あの懸念点は部位がちっちゃいこと、ただ残すところも少ないので。これこれ、久しぶりにケンタッキー食べたけど、やっぱ美味しいな、ケンタッキー全く変わらない、あの頃と。ケンタッキーの衣ってさ、なんでこんな美味しいの？やっぱチーズ好きだわ。鶏肉、もも肉よりもさ、胸肉とかささみがもともと好きだから、こういうなんかあっさり系の鶏の質感が好きなの。でしかもこのチーズのいいところは、軟骨がここに入っていて、この軟骨食べれるっていうのがすごいお得感がある。ナイス軟骨。え、キールはね、本当にすごいの。もうね、
残るのこれだけ。すごくない？キール。だってこの形が最後これだけになるんだ。あと全部食べられるの、すごくない？だから最初キールが来た時、え、なんかちっちゃい部位が来たと思ったんだけど、食べたらもうこれ以外全部食べれるから、実質食べれるチキン料理言ったらなんならこっちの方がお得なの。なんか私さ、お姉さんの知り合いからやっぱ30歳を超えると一気に揚げ物食べれなくなるから気をつけてみたいな感じで言われてて、昨年10月4日に30歳になっちゃったから、まもなくその揚げ物食べれないみたいな感じになるのかなと思ってたんだけど、今んとこ全然ない。全然モリモリ揚げ物食べられる。何歳ぐらいだったら皆さんその揚げ物きついみたいな、たくさんは食べれないわみたいな感じになるんでしょうか。でもやっぱり少しずつ食の好みの変化みたいなのが出てきて、最近 UberEats で一生豚汁頼んでる。一生豚汁とおにぎり頼んでる。 Uber だからさ、ちょっと割高だなと思いながら、お米と豚汁ばっかり頼んでる自分がいるので、少しずつ少しずつ胃に元気がなくなってきてるのはもしかしたらちょっとだけあるのかもしれません。種も仕掛けもありません。じゃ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 ん、じゃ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 ん。うまっ。幸せ。この間友達とバックナンバーについて喋ってたんだけど、今幸せって言って思い出したんだけどさ、バックナンバーの有名な曲でさ、幸せとは星が降る夜と眩しやさが繰り返すようなものじゃない、大切な人に降りかかった雨に傘をさせることだみたいなやつあるじゃん。あれを聞いてて、まあ、それもなんか素敵だし分かるんだけど、冷静に幸せとは星が降る夜と眩しい朝が繰り返すことじゃなくって言ってるけどさ、普通に星が降る夜と眩しい朝が繰り返すこともそれも幸せじゃねって私は思うんですけれども、どう思いますか？もちろんその大切な人に降りかかった雨に傘を差してあげるっていうこともすごい幸せなことだし、私はそうやって星が降る夜と眩しい朝が繰り返すそんな些細な日常もすごい幸せだと感じるんですけれども、皆さんどうお考えですか？教えてください、コメント欄で。いや、私は傘させる方がいいよっていう人はいいね。いや、私はそういう日常の方が幸せだと思うよって方はリツイートお願いします。あ、じゃあいいねかリツイートでコメントお願いしてもいいですか？もう一回言いますね。これ絶対正しいデータ取れないんだけど、星が降る夜と眩しい朝が繰り返されることの方が幸せだよと思う方はいいねってコメント欄に書き込んでもらって、大切な人に降りかかった雨に傘をさせる方が幸せだよと思う方はリツイートってコメント欄に書いてください。意味わかんないコメント欄になりそうじゃない？めっちゃ怖いんだけど。動画の内容見てない人からしたらさ、普通にさ私のコメントなんかさ、いいねリツイートリツイートいいねとか書いてるわけでしょ。めっちゃ怖くない？ちょっとそんなコメント欄にしてみるのはどうですか？今日はドッキリじゃん。後から見に来る視聴者さんへのドッキリってこと？めちゃくちゃ楽しいじゃん。クリスピー食べます。クリスピーはもう一回もう一回言ってるけど、このカリッと音が好きなんで皆さん心して聞いてください。 3, 2, 1。あんまりならなかった、申し訳ない。ダメだな私、一人ですからね今私。なんか結構さ、テーマパーク系とかは撮影してほしい場面があるから編集者さんに同行お願いしたりとかするんだけど、まあ、こういうやつはもう画角1点だから基本的に一人で行ってるんですけれども、本当に最近ねびっくりされるし、あんな YouTuber の方からも、私 YouTuber だけどあんな一人で外行ってあんなペラペラ喋れないんだけどどういうことみたいな感じでびっくりされることが多い。でも私の中からしたら、なんかもちろん慣れとかもあると思うんだけど、そもそも一人遊び一人喋りが好きな幼少期を過ごしたので、一人で自分の世界の中に入ってるゆかちゃん人形してたりとか、一人で自分の世界の中だけでシルバニアファミリーのキャラクターを喋らせたりとかする、そういう遊びをしてるのが一般的な人間だったので、これもある種その一人遊びの一環で、かつでも結局その奥に人がいるから、なんかより奥深い一人喋りみたいな感じで、私からしたら全然それが不に思ったことがないから、なんかその不思議って言われることが不思議みたいな、だっておしゃべってるだけというかっていう感覚になるのが皆さんはピンとこないみたいですが、これはもうめっちゃよく言えばある種の才能、めっちゃ悪く言えばもう普通に変なやつ。次ウィング、
リングはもうここが好き。このリングのここをなんかこう持ってパクっていけるのがすごい好きです。結構私好きな部位キールがダントツの、リングが2番手で、3位4位5位6位は他の部位ほぼ同列ぐらいかもしれない。申し訳ないけどサイとかドラムとかいろいろあるけど、キール圧勝。リングもうまっ。リングもこういう白身系なんで美味しいです。うまっ。幸せ幸せとはですね、最近何の曲が流行ってるんだろう。私が今知ってる一番最新の曲何って言われたらブリンバンバンなんだけど、今何が人気なの。ちょっとアップルミュージックのランキング見よう。なんか本当にさ、自分がさ高校生とか中学生の時とかにさ、最新の曲知らない人何なんだろうと思ったけど、なんでなんだろうって、街中でかかってるじゃんとか思ってたのにさ、今完全にもう最近の曲わかんないわって言ってる側になってることが悲しい。あ、今1位ミセスグリーンアップルライラック、初めて聞いた。ちょっと帰りの電車で聞こう。でもさ、9位に青と夏入ってるよ。てかミセスグリーンアップル入りすぎじゃね。1位ミセスグリーンアップルライラック、4位ケセラセラ、6位コロンブス、9位青と夏、10位ソランジみたいな感じで、10位以内に4個か5個ミセスグリーンアップル入ってるんだけど、すごくない？いいよね。でもミセスグリーンアップル、人生で1回はライブに行って生歌を聴いてみたい人の一人って感じ。ミセスグリーンアップルさん、あとヒゲダン、あとアドさんのライブ絶対人生に1回は行ってみたい。うまっ。ケンタッキーってうまくない？一回さ、味変も兼ねてサラダとカレー入れてこうかな。こっからこのチキンを分解してカレーにぶち込んだりとかもしたいからちょっと考えるわ。はい、というわけで2巡目はスープカレー、これがねチキンぶち込んで食べるやつです。あと大好きなビスケットハニーメープルかけ放題とコーンソテーとブロッコリーと大学芋です。ちょっと胃袋のキャパがどんなもんか分かんないから、ちょっとだいぶ日和りながら撮らせていただきました。なんかシネマティックにするとたまに私の顔もこうやってボケるんよね。ほら、あ、これでいける？いける？いけるね。なんかシネマティックってさ、人間の顔を認識するはずなのに、なんかあんまシネマティックモードに認識されない時が多々あるんよね。このビスケットをナイフとフォークで食べたかったんだけど、多分私が見た限りスプーンとフォークしかなくてナイフが存在しなかったので、ちょっとお行儀悪いんですけれども、頑張って食べるしかないな。これどう食べたらいいんだ。手で食べていいのかな。でもちょっとその割にはかけすぎちゃったんだよな、メープルシロップ。いければ、こうしたらいいんだ、剥がせばいいんだ。たっぷり、全然メープルシロップのたっぷりのビスケットを映してくれないじゃん、シネマティックモード。今私の顔じゃなくてこっちに焦点当ててほしいんだけど、難しい。こうでいける？あ、いけたんじゃね。ほら、美味しそうでしょ。いただきます。うまっ。メープルを寄り付けながら食べる。このもうさ、しょっぱいチキンを堪能した後の甘くて濃厚なメープルシロップがたまりません。幸せ。なんか私結構 YouTuber 長く続けたいとはいろんな動画とかで言ってるんだけど、それでもやっぱり結構いろんな方から、結婚とかしたら YouTuber やめるんですかとか、そろそろ年齢考えて YouTuber やめるんですかっていう質問結構いただくので、ちょっと改めて真面目に答えようかなと思ったんですけれども、なんかマジでガチレースをすると、多分 YouTube やめることはなくて、ただコンテンツが変わったりとか動画のスタイルが多少変わるってことはやむを得ないのかなっていうのがめちゃくちゃリアルな回答です。 YouTube 自体はもう趣味だから多分一生続けていくと思う。それが収益化とかなかったとしても、稼げなかったとしても。だから別に私よく言ってるけど、この YouTube ってことがお仕事になってなかったとしてもきっとやってると思うんで、自分の発信として。ただ今の感じでずっとっていうのは、多分結婚したりとか、まあ、もし出産したりとかしたら冷静に難しいだろうなっていうのはひしひしと感じてます。今って私背負っているものとか守りたいものがある種あんまりないんですよ。だから好き勝手できるし、自分がやったことに対してコメントで言われちゃうとかアンチの方に言われちゃうっていうことはもうしょうがないと思ってるから自分の責任だし、全部それを自分事として受け止めることができるけど、守りたい人、まあ、それこそ好きな人とかでもそうだけど、なんか恋人とか家族とか子供とかができたら、私が叩かれることにより悲しむ人とか迷惑をかける人の数が増えちゃうから、それによって
今までと全く同じように気にせず発言したりとか自由奔放に生きるっていうのができなくなるっていうのはあるんじゃないかなっていうのは若干の懸念点というか、あり得る未来だろうなって感じ。ただそれってネガティブなことじゃなくてすごいポジティブなことで、それだけ発言とかに気をつけてるぐらい大事なものができたっていう証だから、すごいポジティブなことだと思うんですけれども、いつも YouTube 見てくださってる方からしたら前向きな変化ではありつつも変化と感じてさせてしまうことがあるんじゃないかなっていうのは混じりすすると思ってます。で、私今表に出る活動を約10年間やっていて、もう本当に子さんの方とかだと10年間ずっと見てくださってる方とかもいるので、そうなってくると私の人生を見届けてほしいなとすら思います、視聴者の皆さんに。多分一緒に年を取っていって今本当にそうなの。なんか私が YouTube 始めた時、 YouTube じゃない、私がその表に出る活動を始めた時、20歳とか20歳前後とかの時は同世代の20歳前後の方とか、まあ、10代後半の方とかが多かったんだけど、今そうやって見てくださってる方がずっと一緒に10年間見続けてくれてる方とかがいらっしゃって、最初エミリー見始めた時は大学生だったんだけど今はママになりましたとか、そういう嬉しい報告とかもすっごい最近聞けてさ、もうすごい本当に多いの。視聴者さんのさ、結婚式に来てくれませんか、あと子供生まれましたっていう報告が最近すごく多くてすごく嬉しくて、もうみんなの結婚式とかさ、たまに呼んでもらったりするのに来たいけど、それ一人にすると全員にしたくなっちゃうし不公平が生まれるから、ちょっとお断りさせていただいてるんですけれども、恐縮ながら。そういう風に一緒に成長できる関係になれたらいいなって結構心の底から思ってます。私も視聴者さんの相談とか悩みとかを動画で募集して、こうした方がいいと思うとか言ったりするし、逆に私の悩みとかも動画で言うことによってコメント欄とかでみんな返してくれるじゃないですか。その関係性すごい心地いいなと思って、なのでやっぱ YouTube はきっと続けると思うけど、変化は変化として認めてもらえたら嬉しいなみたいな感じです。今のところ何の予定もないので安心してくださいね。なんかこういう発言をするとさ、これってもしかしてエミリーもうすぐ結婚するのかなとか、実はもうお腹の中に赤ちゃんがとかたまに来るんですけど、全くないです。兆しもないですね。ご安心ください。ありがとうございます。おいしいカレースープカレーっていうアイデアいいね、最高。これにチキンをつけて入れて食べるといいって書いてあったから、この4番目のリングさんをここにちょっとちぎって入れてみようかな。いいんですか、こんなことして。最高すぎるんですけど。めっちゃ合う。そりゃそうだよね、多分オリジナルチキンを入れた時にめっちゃ合うように作られてるんだと思う。結構まろやかめのスープカレーだったんだけど、このチキンを入れたことによって一気にちょっとスパイシーな、ジャンキースパイシースープカレーになって美味しくて楽しい。今日も視聴者の皆さんからお悩み募集してるんですけど、ちょっと時間なさそうだわ、夢中でご飯食べてる今自分。ちょっとせっかくだから少しだけでもやろうかな、お悩み相談。やっぱね、お悩み相談の募集は本当にたくさん来るから、いつも1個の動画でなんか終わりきれないぐらいありがたいことに来てくださるので、ちょっと何個か読んでいくね。今回もインスタで募集しました、ありがとうございます。ディズニーに7月21日に行くんですけど、初めてのミッキーとグリーティングするとき何話せばいいのかな。初めてのグリーティングって結構緊張しちゃうと思うから、もし自分がミッキーに伝えたいこととか、これは言いたいってことがあったら、もうそれだけ言おうって決めてなんか伝えるでもいいと思うし、あとはなんか何でもいいからこうミッキーとコミュニケーションが取りたいなとか、なんかミッキーからなんか自分だけにもらえるレスみたいなのが欲しいなって人だったら、間違いないのはミッキーの耳をつけていったりとか、ミッキーがついてる T シャツ着ていくとか、ミッキーのキーホルダー持っていくとか、まあ、ミニーちゃんでもいいと思うんだけど、そのミッキー&フレンズの仲間たちのグッズをつけてるだけでも絶対ミッキー気づいてくれて、あーみたいな、それ僕と一緒とか、なんかお揃いとかやってくれるかもしれないし、ミニーちゃんだ可愛いみたいなことやってくれるかもしれなくて、とりあえずそれが間違いないかなと思います。そのキャラクターにまつわるグッズをつけていく、これはもうねお箱だと思います。例えばラプンツェルとグリーティングする時とかに、例えばなんかパスカルを肩に抜けていくとか、それだけでもなんかあパスカルみたいなで違う自分だけにしかしてくれないような対応してくれたりとかするし、なんか同じ色とか、なんかラプンツェルカラーの小物ちょっとつけていくとかだけでも反応してもらえてるのを結構見てきてるから、なんかおしゃべりとか緊張しちゃってできないかもって方はそれしとくのが一番無難かもしれない。33歳、まだ結婚考えてないけど、いざ考えた時の年齢が怖い。こっち系もめっちゃ多かった。やっぱ今見てくださってる方ってもう同世代の同じ性別の女性視聴者さんだから、やっぱ結婚系はほんと多いよね。なんかちゃんと考えれば考えるほど怖いなって思う。もちろんなんかそうこうはあってほしいけど、でもそれ通りにいかないだろうしみたいな、逆算して考えないととか言えるけど、なんか難しいよねそれ。ある程度先輩方の言うように逆算して考えて
なんとなく自分の中でこれぐらいで子供を産めれたらいいなとか、ってことはこれぐらいで結婚して、ってことはこれぐらいで彼氏がいたらいいなとか考えることは大事だと思うけど、でそれに向かって活動するってことはすごい大事だと思うけど、そこだけに縛られても人生楽しくないと思うので、まあ、優先順位をつけるのは大事かもですね。自分がやりたいことの、なんかそれをちゃんと考えた時に、あ、でもやっぱり私は絶対に好きな人との子供を産むっていうことが第一優先だわって思うんだったら、そのなんか逆算して、じゃあいつから妊活を始めてとか、そういうのもちゃんと計算する方もやっぱりこの年齢だといるっていうから、そうした方がいいかもしれないし、これはちょっと正解が一つじゃないから難しいですね。でも私もそういう感じで逆算して、じゃあ30までにとか思ってたけど、なんかそれはそれで前の動画でも話したけど、できなかったらできなかったでへこむし、なんかなんで自分の問題だけじゃないことを目標にしちゃったんだろうって、なんかちょっと後悔するあるから、逆算とか優先順位をなんとなく自分の中で考えつつも、なんか難しいけど考えてそこをしっかり意識しつつも、そこにとらわれすぎないっていうバランスが必要かなと思います。その悩みの解決は、解決はしないんですけど、その悩みとの向き合い方としては、でも向き合いすぎるのもダメで、向き合わなさすぎるのもダメだから、だいたいこれぐらいだよねっていう目安と、自分の中でも意識は常にちょっと持っておきながらも、やばいやばいって焦ったりとか、そこをなんか現実見すぎてわけわかんなくなっちゃわないように、視野に入れてるものと適度に距離感を持ちながら、いい関係でお付き合いできるといいよねって感じだけど、それが一番難しいよね。わかる。28年生きてるのに気持ちの切り替え下手すぎ、イラついたり不安になると何日も引きずってしまう。わかります。私も結構そのタイプ。あ、でも何日もはないかな、ちょっと引きずっちゃうなとかあるけど、でもこれ前の動画でも言ったけど、不安に思ったりとか気持ち引きずっちゃう感情って別に悪い感情じゃないと思うので、なんか不安に思うってことはちゃんと心配できてるってことだから、ちゃんと現実的に先を見据える能力があるから不安になるんだろうしと思ったら、短所なようで長所だとも思うので、イライラしちゃったりとか不安に思っちゃったりする、そんな感受性豊かな私、そんな私も素敵ねのマインドでいいと思います。でもそれが難しいんだよね。わかる。私もそうだけど、やっぱ自己肯定感があんま高くない人ってそのポジティブシンキングになるまでに結構苦労するよね。アラサーです。今まで遊んでいた友達ほとんどみんなと会わなくなってきました。これあるあるです。これは本当にあるある。やっぱね、みんな環境が変わっていくからね。もうなんかさ、新たに質問募集してもやっぱり同じようなことばっかりが来るから、多分きっとみんなの悩みって同じようなことなんだろうし、内容が似ちゃって申し訳ないなっていうのあるんだけど、寂しいよね。わかるわかる。なんでこうもバラバラなんだろうね。同じ30歳なのに一人でバリバリ仕事してる人もいれば、彼氏といい感じでちょっと恋愛楽しんでる人もいれば、結婚して新しい家族が増えた人もいれば、こう出産してママになった人もいればみたいな感じで、この30歳前後っていうのは本当に、なんで同じ学校で同じ出身で同じとこで育ったのにこんなにみんなの人生が違うんだろうってぐらい、もう目まぐるしく人によって環境が変わる時期だから、なんかお互い忙しくてなんとなく疎遠になっちゃったりとか、久しぶりに会っても前までなんかすごい話が合うと思ってた友達が今はなんか話の内容が全然合わないとか、私もすっごいあるあるだから、寂しい気持ちはわかるけど、でもそれこそ多分それが成長なんだし人生なんだろうなと私は思います。いや、だからそうなってくると、やっぱり新しい友達を大人になってからも作ることって大切なんじゃないかなって最近私思い始めてきた。今の自分の環境と似た新しい友達を増やすことができたら、その寂しさから少し逃れられて、もっと友達も増えてハッピーなのかなとか思うんだけど、でも大人になってから友達作るって難しいんだよね。わかんないもん。私、30超えてから新しくできた友達多分一人もいない。もう30歳になって結構経つけど。それができたらまた変わりそうだよね。まあ、もちろんさ、その環境が変わった友達とも友達であることにはもちろん変わりないし、プラスアルファで今の自分の考えとか今の自分の状況環境が似てる人の友達を新しく作るっていうのはありかもしれませんね。今は SNS とかさ、習い事とかなんかそういうコミュニティとかつながるためのツールはたくさんあると思うので、一緒に頑張りましょう。私も頑張ります。てかお腹いっぱいになってきた。これブロッコリー食べたら終わろう。てかブロッコリーにさ、ブロッコリーとビスケットを一緒に入れてしまったばかりに、ブロッコリーにメープルシロップがめちゃくちゃたっぷりついてて、なんかちょっと嫌だ。甘いブロッコリー。親友の元好きな人と付き合うことを報告したら絶縁になった。もう元には戻れないですよね。これ辛いですね。でもそれで言うと今は元には戻れないかもね。もしかしたら、ただ時間が経ってからだったら戻れるんじゃないかなって思うから、今はさ多分その友達からしてもちょっとカッとなってるだろうし、
なんでっていう気持ちが強いだろうから、その状態の時にでも友達に会いたいって来られても自分勝手すぎるよって思われちゃうと思うから、まあ、今はその友達の絶縁したいとか、そのもう会いたくないっていう気持ちが多分あるんだと思うので、その気持ちを尊重してあげて、1年後とか2年後とかに再びあなたからちゃんと連絡取って、その友達に対して不誠実なことをしてしまったのであればしっかりと謝罪をして、もう正面からまっすぐに向き合い合ったら、まあ、可能性はゼロではないかもしれないんじゃないかなとは思います。でも今ではないかもしれないなっていうのが客観的に見ててそう感じるから。でもこんなって結構ほんと時の流れが解決してくれたりとかするので、マジテレサ10です。時の流れに身を任せです。はい、そんな感じでちょっと相談まだまだ来てたので、続きはまた別動画でやろうかなと勝手に考えています。こちらからは以上です。ありがとうございました。